ねえマリサ。なんだ？急にくしゃみと鼻水が止まらなくなったんだけど、風邪かな？風邪じゃなくてアレルギー性鼻炎かもな。アレルギー性鼻炎？秋になるとブタクサ花粉によるアレルギー性鼻炎が流行るんだ。ブタクサアレルギー？ブタクサは夏の終わりから秋にかけて大量に花粉を飛ばすんだ。杉やヒノキより小さくて吸い込みやすいから症状が出やすいんだぜ。くしゃみと鼻水以外の症状は？鼻詰まり、目のかゆみ、頭が重い感じなどなどだな。対処法は？マスクやメガネで花粉を防ぐこと。洗顔やうがいで花粉を落とすことが大切だ。みんなは秋のくしゃみ、風邪だと思ってない？